おい、手伝う。こりゃこりゃ、ありがたいね。おい、乗りたまえ。こりゃすまないね。ちゃんと捕まったか、じいさん。よし。坊やは優しい子だね。坊やだと。また手を貸してくれるかい？それは構わねえ。そうかそうか。いい子だね。ありがとう。